デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは、皆さん。今日はLenovo ThinkPadの充電器コネクターを交換する手順について見ていきます。まず、必要な工具を準備しましょう。ドライバーセット、ピンセット、静電気防止リストバンド、そしてクリーニング用の布が必要です。これらの工具を用意したら、次に本体を開ける方法を説明します。1、シンクパッドの底面にあるネジを外します。これには、トルクスドライバーを使用します。特に、ネジを外す際は、どのネジがどの場所にあったかを記録しておくと良いでしょう。2、ネジを外したら、底面カバーを慎重に外します。ここで、内蔵部品に触れないように注意してください。内部が汚れている場合は、クリーニング用の布を使って軽く拭いてください。3、次に、充電器コネクターの位置を確認します。コネクターはマザーボードに接続されているため、周囲のケーブルや部品を避けながら作業を進めます。4、コネクターを外すには、まずそれに接続されているケーブルを慎重に引き抜きます。この際、力を入れすぎないようにしましょう。コネクターを固定しているクリンチネジがある場合は、それも外します。5、新しい充電器コネクターを取り付けます。コネクターを正しい位置に合わせて、しっかりと接続してください。そして、クリンチネジを締めます。これで、コネクターの交換が完了しました。しかし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちは、義務のない専門診断も行っていますので、何か不明点があればお気軽にご相談ください。6、本体を元に戻すには、底面カバーを再度取り付け、ネジをしっかりと締めます。すべてのネジを元の位置に戻したら、最後に全体を確認して、緩んでいる部分がないかチェックしましょう。7、最後に、シンクパッドを電源に接続して、正常に充電されるか確認します。充電が開始されれば、交換作業は成功です。電話不要、移動不要で、便利に修理を行うことができます。修理前の見積もり提供も行っていますので、ぜひご利用ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。